はい、こんにちは。フリージアです。前回はね、ロンドンでアートの短期コース受けたんですけど、すごいよくって急遽家を借りることにして、でも入居まで3週間泊まるところがなかったんで、ちょっとロンドンの外で待機しようってことで、海辺のアートの街マーゲートに来てみました。ロンドンから電車で1時間半ぐらいで着くビーチリゾートなんですけど、物価の高いロンドンから逃げてきたアーティストがたくさん住んでるらしいです。今回泊まるエアビーの宿です。こじんまりとしてるんですが、なんかすごいいい匂いがしてザ・イングリッシュハウスって感じでめっちゃ当たりでした。やっぱりアーティストがたくさん住んでるっていうだけあって、街並みもすごいおしゃれで、ロンドンで言えばショーディッチとかダルストンとかっても言われてるらしいです。こういう風にウォールアートもたくさんあって、歩いてるだけで結構インスパイア受けました。メインのエリアに来ました。250年以上の歴史があるレトロなビーチリゾートで、熱海と清里駅前とベルビュービーチを足して割ったような雰囲気でした。ここはフィッシュ&チップスが有名みたいで、食べながら海を眺めたりしてました。レトロかわいいアイスクリーム屋さんです。超かわいい。前回の動画で受けたアートのショートコースの先生もこの町に住んでるらしくって、毎朝走りながら犬の散歩してるらしいです。もう羨ましい。今回の目当ての一つ、マーゲート初のスキンケアフレグランスブランドヘッケルズに来ました。スキンケアはベースにマーゲートの海で採れた海藻が使われてて、美容液ゲットしたけどすごい良かったです。実は日本の原料を使った限定商品があるんですよ。創業者がはるばる瀬戸内海に来て、岡山県備前市で採れた海藻アマモを使ったソープを開発したんですね。で、売上の一部はこの海の環境保全活動に寄付されるそうです。日本だとネットか昨年末できた大阪の店舗で購入できるそうです。海沿いを歩いて現代美術館ターナーコンテンポラリーに行きます。マーゲートにそもそもアーティストが移り住んできたのもこの美術館ができてから2011年以降だったので、清澄白河に現代美術館ができてカフェ文化が発達したみたいなのとも似てますよね。はい、どんどん歩いていきます。結構ヒップなスケートショップもあって、お土産にも良さそうなマーゲートのロゴがある T シャツがたくさん売ってました。しかもね、ブランドをもじっててちょっと面白いですよね。はい、少し歩いて旧市街に来てみました。どこの国もね、旧市街って最高なんですけど、ここにはヴィンテージマーケットとかいろんなショップ、書店、カフェ、レストランとかいろんなものが集まってます。もう歩くだけで可愛いし楽しいよね。これイベントポスターなんですけど、おしゃれすぎてイベントってわからなかった。
街で異彩を放つ謎に包まれた洞窟シェルグロットを見に来ました。壁一面にこうやって貝殻が張り巡らされてるんですけど、なんで誰が作ったのかっていうのがわからないらしいです。でも意外ともう200年以上前に発見されていて、かなり古いですね。なんかすごいアーティザナルな情熱を感じる。街歩くだけで本当におしゃれなショップたくさんあって、もうこのお店可愛くない？ちなみにご飯は基本エアビーの宿で自分で作ってました。でもね、ビールはねしっかり飲んだ。はい、マーゲートの街歩きいかがでしたか？次はね、この街でインスパイアを受けて描いたイラストとかいろんなものを紹介したいと思ってます。ここまで見ていただきありがとうございました。よかったらチャンネル登録といいねをしてくださると泣いて喜びます。